結局、久保はプレミア、それとも。クラブ専門メディア、リバプール .com はトッテナム、マンチェスターユナイテッドも関心を示しているとされる久保について、8歳でスペイン一部 FC バルセロナの下部組織に入った生い立ちから伝えている。サラーのように、久保は左利きのアタッカーであり、右サイドから仕掛けることが多い。彼は2020年に、フランスフットボール誌、フランスの老舗サッカー専門誌に、世界最高の選手になることを、僕の夢はいつも最高の選手になることで、達成するまでは努力を続けるとコメントした。イングランドから多くの関心を持たれていると報じられている久保。記事ではトッテナムのオファー報道に触れた上で、獲得したいならリバプールは急いで行動しなければならないかもしれないとの指摘がある中、日本代表キャプテンのミッドフィルダー遠藤航とチームメイトになる日は来るのだろうか。サラーの役割を期待してるなら違うが、違う形でも久保はプレミアのチームでも貢献できると思う。プレミアにはよほどの理由がない限り行かないと思うけどな。サラー次第じゃないかな。年齢的にはもう1年ソシエダで土台作ってもいいんじゃないかな。24から26歳を無駄にしないよう、来季の選択を誤らないでね。リーガのが久保にとってやりやすいと思う。ほぼスペインで育ったようなものだからな。もし久保もプレミア行くことになったら、来シーズンのプレミアは日本人にはめっちゃ楽しみになるな。同一リーグで遠藤、富安、久保、三笘、鎌田が見られるのか。久保をプレミアで見てみたい。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルではサッカーネタを毎日投稿しています。ぜひチェックしてね。